ネーションフォックス未食のドラゴンです。今回はタイピングをしていきたいと思います。では、レディーゴー。もう少しやりたい。では今回の動画は終わります。チャンネル登録、高評価良かったらよろしくお願いします。